眠れない夜に。アンミーサウンド参戦。雨音レインサウンド。リズムのあるパタパタ音が心拍を落ち着かせ、副交感神経をスイッチオン。イヤホンで聞けば包まれる安心感。ホワイトノイズ。さあという一定の雑音が環境音をかき消し、脳をリラックスモードへ。寝室のエアコンや扇風機とも相性。森のせせらぎ小鳥のさえずり。小川の水音朝の鳥声で大自然にトリップ。深呼吸しながら聞くと、まるで森林浴のように気分がゆったり。みんなはどう思う？コメント欄で教えてね。